ルオムナルブルックリン304から参りましたドブロックリンです。よろしくお願いします。お願いします、私たちはですね、3、4回生で天才プロアーティストのドブロックさんの楽曲をカバーさせていただいているバンドでございます。はい、はい、もう天才ってところがね、はい、もう崇拝しておりますので、皆さんご存知の、はいはい、で1曲目にお送りしましたのは〇〇な女という曲でした。はい、まあ、この曲は誰も、一度は聞いたことがあるんじゃないかなという曲なんですけれども、はい、まあ、そうですね、女性のあるあるというかあるあるか、皆さんの身近にもね、誰もがね、なんかちょっと共感できるような曲になった、なっていたんじゃないですかな。はい、では足早ではございますが、次の曲に参りたいと思います。お願いします。次にお送りする曲は2曲続けてお送りするんですけれども、どちらもこう先ほどとは打って変わって、男性のこうなんですかね、一度は経験したことあるような、ちょっと共感できるような内容になってますので、なので、男性の皆さんはぜひちょっと共感しながら歌詞とかもね、はい、歌詞を聞いていただきたいなと思っております。はい、くそっと笑ってもらいたいだけなんで、ドン引きだけね、はい、してもらわんように、ね、はいはい、よろしくお願いします。はい、それでは聞いてください。本当に伝えたいこと、分かったことがある。女の子にお願いがあるんだ。
シャラララ聴いてほしいんだ。ボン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 花見たい見たい見たい、できるだけ近くで見たい、ララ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 。スマホのフィルムがピカピカのやつを持って、手鏡のように使って、あなたのパンツが見たい、ララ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 。初めて分かったことがある、偶然がくれた贈り物、あの時初めて分かったことがある、気づいた奇跡にありがとう。短パンを履いて歩く僕に突然用意が訪れて、トイレに駆け込んでおしっこしたんだ。そして気がついた、短パンになってわかったことがある、おしっこは結構飛び散ってる。短パンになってわかったことがある、跳ねて爪を濡らす。常におしっこがかかるのが嫌で、長ズボン履いたけど夜暑くて、せめて足元だけでも涼みたくて、スニーカーから通りに履き替えたんだ。通りを履いて歩く「おしっこは足元にも飛び散ってる」「鳥を吐いてわかったことがある」「便器に跳ねて胸を濡らす」「うわー」「ララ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 」「おしっこは結構飛び散ってる」「ララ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 ラありがとうございました。